今日は3月11日ということで、東日本大震災から11年が経ちました。私は当時小学校6年生で放課後の時間帯だったんですけれども、図書室にいまして、本を選んでいたんですね。何か借りて帰ろうと思って本を選んでいたんですけども、その本棚を見ている時に、本がですね一冊パタッと倒れまして、って思ってた時に大きな地震が来て、揺れに気がついた、そんな実体験があります。皆さんもそれぞれの思い出があるとは思うんですけども、小学校6年生で毎日避難訓練、毎日ではないですけども避難訓練をね定期的に行ってはいたんですけども、その時は放課後で図書委員の方2人と私1人しかいなくって、図書室内が非常に人が少ない状況だったんですね。揺れを気づいたその瞬間にですね、机の下にとにかく隠れようと思って本を読むね机の下に隠れたんですけども、その後いつ動いていいのか、そういう指示をしてくれる方がいつもだったら先生がいるんですけどもいなかったので、非常に不安だったのを覚えてます。これ今出て行った方がいいのか、出た時早く出ようって思ったのが、本がたくさん倒れてきて出る道が塞がれちゃったら怖いなと思って出なくちゃって思ったんですけど、でも逆に本がたくさん振りかぶってきたらすごい恐ろしいと思って、自分よりも背が高い本棚たくさん囲まれてたので、すごいどうしたらいいのかわからないっていう感じでしたね。でも本当に実際どうしたらいいかわからなくって、図書室の時の避難訓練っていうのをやっぱりやらないじゃないですか。そうなんですよ。だからすごい困ったんですけども、でもやっぱり指示があるまではじっとしていて、結構揺れもね長くずっと大きく揺さぶられているように続いていたので、校内放送が来るまで待っていましたね。その後何分か経った後に校内放送が来て案内があったので、その後校庭に向かいました。でも校庭に向かう時も、その時図書室内に3人しかいなかったので、知っている方でもないし、すごく寂しかったのを覚えてます。すごく心細くて、廊下などを歩いててもとにかく早く外に出なくっちゃっていう感じで、でも校庭に出たら他の知ってる子とかもいて少し安心したのは覚えてるんですけども、やっぱりいつもね教室で授業を受けてる時に避難訓練やっていて、避難訓練があるよっていうことも事前に知ってるじゃないですか。なのでね、あまり驚かずにできたんですけども、やっぱり想定してないタイミングで、しかもいつもと違う場所で地震にあった場合にどうしたらいいかわからないなというふうにすごく感じたので、やっぱりあらゆる場合を想定して避難の方法であったり、あとは声をかけることとか考えておかなくちゃいけないなというふうに思いましたね。そんな